カでございます。今日はですね、京都の方にね、鶏料理を食べに来ております。場所的にはですね、四条油の工事を少し上がったところですね。はい、京都庵って呼んだらいいんでしょうかね。京都の京に富、そして庵ですね。はい、京都庵だと思うんですが、はい、ランチをいただきに来ました。はい、今日はですね、浪川さんというね、YouTube のお友達と、京都で鶏料理のランチをいただきたいと思います。今回ね、2回目でございます。2回目というのは2回目のコラボでございます。はい、レッツ鶏料理。前菜のハッスンでございます。これは鶏の肝でございますね。はい、それとこちらは旬のタケノコの煮物ですね。はい、そしてこちら鶏スープでございます。なんか顔が変わった。こちらは鶏のお刺身でございます。多分ね、これ胸肉と砂ずりですね。そして手前が、タケノコでございます。今旬ですよね、タケノコね。うん、ちょっと今、うん、あんま喋らんもん。いや、全然大丈夫。なんかね、私の客室清掃の仕事やってるやんか、はい、うん、で3月11日に入って、うんうん、でも春休みに入ってたから、うん、すっごい忙しかったな、8連休とかな、うん、ちょっと待ってね、うん、はい、旬のタケノコでございます。ございます。、うん、それとちょっと胸肉、胸肉、胸肉めっちゃ美味しい。なあ、うん、弾力なんだよね。臭みも高タンパク、低カロリー。超えるよ。ダイエットのグルデカにはちょうどです。はい、胸肉、うん、こんな感じで撮ってるんですよ、いつも。急に行くやろ、急に。蒸し鶏でございます。はい、これね、玉ねぎを巻いてね、食べると美味しいというふうにおっしゃっておられました。はい、こちらのですね、鶏用の、はい、タレにつけていただきたいと思います。美味しいよね、ここね、何食べてもね、美味しい。なんかええ店選んでもらったわ。雰囲気もいいし ね、うん、なんかほら、ね、ごちゃごちゃ混んでないし、うんうん、でも名物はあの水炊きが美味しいって言ってね、名物ね、うん、今度水炊きね、ちょっと、うん、食べに行こうよ。こちらはつくね鶏揚げでございます。鶏揚げっちゅうんかな、よくわからへんけど。はい、それとししと、見るからに美味しそうでございます。はい、鶏つくね揚げでございます。これそのままでも美味しいね。そのままでも美味しいし、ちょっとねポン酢つけて食べても美味しいかな、うん、うん、おいしい。中ふわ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 、うんうん、ね、中ふわふわでございます。
これちょっと食べてみる、うん、なんか。これあの卵かけご飯をお裾分けもらったんですけど、卵の色がもうすごい濃厚で、なんかね、うん、味もね、なんかすごい黄身の味が濃厚やね。濃厚、うん、美味しい、うんうん、なんかあのそぼろがちょろっとやったし、うん、なんかもっと味薄いかなと思って、ね、ちょうどいい、美味しい、うん、これも今まで食った卵かけご飯で一番美味しいかも、うんね、うん。なんか見るからになんか鶏じゃねえわ、うん、黄身の色がね、うんうん、もうまあ色が濃かったね、あの、うんうん、近江の黒鶏って言ってたね、うんうんうん、ね、地元、うんうん、地元滋賀の、うん、ね、地鶏でございます、ね。滋賀は何も食べるとこないけどな。ない。滋賀って言ったらもう琵琶湖と鮎、うん、の合い巻き、うん、うん、それぐらいかな。なあ。うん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 。なんかあの、いいですな。はい、よもぎのシャーベットでございます。よもぎのシャーベットって珍しいね。珍しい。うん、とても美味しそうです。ナミカさんへのお土産と自分へのお土産、うーん、でいろいろあの、うんうん、多分いろいろフルーツ大福みたいな感じ、これね、イロハっていうんやけど、うんうん、でお好きなやつ3つ持って帰ってもらって、これで綺麗でしょ。この水色は何やろ。あ、これはね、ソーダ、うん、あ、そうだ、ソーダとね、うん、これは桜、こっち桜、へえ、うん、これ多分オレンジやと思うよ、うん、これピーチ、ピーチ、こっちはねレモンかな、うん、忘れたわ、さっきまで覚えてたんやけど、これはマスカット、うん、マスカット、うんうんうん、え、ね、あんこ入ってるの、のあんじゃないかな。でね、一番人気はね、このね、うんうん、ピーチが一番人気とか書いてたけど、へえ、うん、いや、僕もどれでもいいよ、うん、お好きな3つ、取ってもうたら、え、ほんまにいいの？いいよいいよ、全然。じゃあ桜と、桜ね、桜ね、オレンジと、ソーダが、ソーダいい？ほんなら、僕は、うん、これとこれと、うん、マスカット持って帰る、うん、これ箱もらって、箱もらってって、うん、うん、いい、なんかぐちゃってならへん、大丈夫大丈夫、大丈夫、うん、胃に入ったら一緒やから、僕はよいしょ、ありがとう、はい、イロハ、市場、イロハ、うん、市場カラスの駅に売ってた、うんうん、あ、校内みたいなとこ？そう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 、そう、うん、はい、お店の名前は京都ミアンでしたね。はい、いや、本当美味しかったですよね、うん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 、京都ミアン、あの鶏料理のね、あのコース、4000円、ありがとうございます、美味しかったです、ご苦労様ですね、あのお店の綺麗なお姉さんがね、今帰られましたけども、とても美味しいお店でした。ね、名物はね、鶏料理なんで、次回はね、鶏料理をいただきたいと思います。そしたら、また次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。
ろとくるみのケーキ、美味しそう。え、波川さんの方はラズベリーとホワイトチョコのケーキ、こっちも美味しそうね。ブラウン。最後までご視聴ありがとうございます。高評価ボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。グルメ旅行系ブログも書いておりますので、ぜひご覧ください。 URL は動画説明欄に貼っておきます。また次回の動画でお会いいたしましょう。